どうも、私、昨日の20時に富山県富山市の免許センターの向かいにある自転車の自販機で1万2000円の新品の自転車を買い、そのまま21時から富山県富山市高島の運転免許センターをスタートし、170キロを経て、福井県越前市のですね、武生駅の近くに来ております。北陸の長距離王ことしみっちゃんと申します。よろしくお願いいたします。なんか鳴ってるな。この辺は歩道に信号機置かないのか。リア突の人がまず富山県の高岡あたりで一人クラクション先輩がいたね。で小部で一人サイリウム先輩がいたね。そんで津幡でノコギリクワガタ先輩が来ましたね。で続いて金沢で赤峰優衣っていう方が来ましたね。赤峰優衣っていう人はで、白山市かな、白山市で、カツナペチパーライス、鬼売りって人が来た。以上かな。他にいたっけ。どっちだ。赤峰の悲痛の叫びが動画になってる。赤峰マニアがいる。自転車捨てないですよ。自転車は竹富駅に置いといて来週取りに来るから。来週の土曜日に取りに来るから。早朝に会うは叫んだね。もうあれ何時だったっけ。4時ぐらいだったっけ。わしが金沢にいた頃って朝4時ぐらいだったかな。4時ぐらいにさ、急に西の空に、あ、東の空に変な雲が現れてさ、その直後に赤峰優衣が現れましたね。なんか言ってましたけど、単調がどうとかとか、ケツが痛いから干潮してやろうかみたいな。これはどうやって行くんだ。これはこれを使って渡れってことか。それ以外方法はないのか。まあいいや。歩道橋中かなんちゅうか、スロープ付きの歩道橋だな、これ。北朝鮮は実際30分、あ、30分だっけ。1時間じゃないの。いや、こっちは明るいと思いますよ、福島県と比べたら。そりゃ清水にとはよかった。いらっしゃい。今のところどんな感じですか。私はね、もう最下位でだと思うんですけども、6号チームはもう真っ暗。こっちまだ明るいですよ。まだ明るい間に駅に着ければいいな。いや、ここまだ明るいですよ。まだ夕日見えてるもん。夕焼けが。ビラッシャーって何。ビラ配りしてんの。わし福井県だよ、福井県。富山県よりも、富山県よりもさらに西にあるから、さらに日が沈むの遅いですね。さらに遅い。あれ、何これ。お寺に続いてんだけど、何これ。そっち行ったらお寺行けるんだ。行かなくていい。何これ。このお寺の人めちゃくちゃ得してない。
何これ優遇されてるでしょ、このお寺の人は。罠なんですか。トラックで人と自転車全部回収する。人も回収する。あ、全然写真撮れない。クソみたいな写真してる。こっちから撮れない。いやー、よう走ったわ。ただわしはあれが限界だわ。もうちょっと平坦な道を走りたかった。富山県も一番さ、新潟行ったら絶対ダメでしょ。新潟行ったら親知らずあるし、岐阜に行ったら飛騨高山がねあるから、一番楽かなと思って選んだらさ、めちゃくちゃきつかったよ。途中アップダウンが激しくて、住職になろう。絶望少女ちゃんが浜寿司に行ったの。今日日曜日だから100円じゃない。行ったらもう竹札ね。横一交差点右だと思う。横一交差点を右。ここ右だ。ぶ。福井名物の汁物買ってないですね。え、汁粉って何？食べたい餅のことじゃないの？明日仕事だけど帰れますよ。あ、帰ることはできないかもしれないけど、まあ仕事には行けると思う。仕事には余裕で行けると思う。よくペチパライさんと会いましたね。私もそう思いましたね。絶対もう無理かと思ったもん。勝名さんから DM があってさ、朝何時ぐらい、朝じゃないわ、金沢何時ぐらい来ますかって、朝って言ってさ DM 送ったんだけどさ、開けてみたらもう夜明け前に金沢過ぎちゃって、朝6時ぐらいにもう真っ当にいたんだよ。そこまで追っかけてきてくれる。砂がいた。どこに行った。この石畳ガタガタだな。ガタガタで映像が安定しない。止めてほしい。
違う、こういう時はこっち行けばいい。普通に車道で全然いいよ、この大きさなら。どっから左行くんだよ、なんか斜め左方向入ったら竹笛駅。ヨーロッパに行ってきましたよ。スキヤもあるな。今日はスキヤにお世話になったの。スキヤに世話になったの。ドライブスルーしたわ、この自転車で。ホテルを。また元気がある。すごいね、本当に。元気だらけだな。どんだけ元気立ってるんだろう、コックピットに。付き合いで食った朝方ですね。朝方っていうか、もう3時とかじゃなかったっけ。金沢の福久あたりで。つまり皆さん、富山から福井は、富山からね、特に福井駅ぐらいまでならば、もうすぐ行けることで、自転車で。24時間もなくても。証明されたから、ぜひともね、皆さん、これ試してください。ママチャリ買ってさ、富山市のどうでもいいから、八号沿いあたりから。うん。途中ね、途中大変なとこあるけど。途中一部大変だけど、ここだ。あったあった。 Y 字路あった。 Y 字路左だな。人形会場って何これ。菊人形の会場、そんな会場があるの。自転車はだから来週車で回収しに来る。私がね、私が回収する。福井リスナーにプレゼント。いや、来週新潟行けないんだけど、福井に自転車乗りに行かなきゃいけない。真逆じゃん。何を言ってんですか、奥さん。今から JR 使いますね。JR で帰る。 JR と愛の風で帰るわ。まあ、盗難に気をつけるけどね、え、鍵閉めることぐらいしかできないから。しかもこれ新しいから狙われるかもしれんね。6日間も放置だからね。放置するから6日間も置いとくだけだから、ね、危険っちゃ危険だけど、まあ仕方がない。輪行バッグ持ってないから。輪行カバーか。輪行カバー持ってないから。
やっとこのケツの痛みから解放されるんか、わしは。ああ、やっと解放される。それにミラタン乗せればいいわ。ミラタン持ってきてないな。ミラタンまだ買ってないんだよね、新しくね。新しく買いたいんだけど、買う時間が。平日、まあ休日の昼より昼ぐらいに行けばと言ってんだけどさ、私いつも別のとこ行っちゃうから、なかなか買いに行けない。リスナーの方いらっしゃいませんかね。これ川越えていいの？川なんてあったっけ？これ神通川？いや竹ひも一応駐輪場あるけど、何台か見てない。川かな、さっきの。どうやったら駅行けんの？これ登ってくのか。どうやったら駅行けるの？こっち側行けるのか。あれ？どこ？駅の場所がわかんない。あ、あそこに線、あれ線路かな。あ、これ線路だ。これ左だ。え、左に道ある。竹生駅。元気ですか？橋本君2220キロ行ってんの。わしよりも50キロさ、50キロ多いじゃん。わしがもし220キロ行ったら敦賀のまで行ってるよな。
かちょっとちょいちょい止まったのは、なんか人んちなんだけど、あれ？これ道か？あれ竹笛？竹笛ってもしかして無人駅？ないよ。駅から遠ざかってないから足線路にはたどり着いたんだけど駅の場所が分かってない、分かんない。全然なんだこれ、変なアパートついてね。コインランドリー。おかしい。ちょっと調べてみるか、ちょっと。全然違うとこ来てる気がする。よいしょ、ちょっと待ってね。調べるわ。分かった分かった、だいぶ変なとこ来てるし、まあいいや、そっから遠回りしていこう。もう帰りますよ。自転車乗れますよ、私も。ちゃんと。よいしょ。よし。右が駅だから。よっしゃ。右行かない。右行かない。マジか。もう各右方向だ。右の線路沿いに行けば竹笛はある。竹笛で何分待つかな。ね、一本前の汽車に乗れれば最高なんですけど、それは厳しいか。旧配信ね、そうそう、NME でやった。まだます。
ったあった駅あったわ。いやどうなることかと思ったけど、うん、変なとこにあるの。竹生駅って変なとこにあるの。行けんな。何ちゅう分かりづらいところに行くの。右だろ多分。右行ったらあるんでしょ。あるぞ。アルプラザ。よしあった。いやー疲れた。竹生駅到着。竹生到着です。駐輪場。駐輪場どこだっけ。駐輪場これか。うわあすごい、ね、めちゃくちゃ止まってる駐輪場。まあ次枠やって次枠途中までやって終わりだ。次枠ちょこっとだけやって終わり。